チュレーションがこう抑えられるのかみたいなことをこうバーッとこう聞かれるわけですよね。でそうするとやっぱうちの学生は答えられなくて、なので経済学が制度設計に役に立てるところはある、そうなんだけれども、学生の方はあまりに現実感がない、政策決定のその政策形成に関するリアリズムがないので、あのそこのところはやっぱり私が今の大学教育の枠組みの中では絶対提供できない何かなんですよね。ちゃんと社会とつながっていないと、現場の人たちとつながっていないとその与えられないものなので、まあ、これから先その教育機関というものはその人が集まってないとできないことをやるのであれば、社会の方にももっと踏み込んできてもらわなければいけないし、我々の方ももっと出ていかなければいけないんじゃないのかなというふうには思っています。はい、ありがとうございます。まあ、本当にこう今までにもいろんな話はすでにやったんですが、まあ、さっきもあのちらっと出ましたが、まあ 教師という表現がいいか分かりませんけど、まあ、先生というのか、そういうあの子どもの能力を引き出したり子どもに火をつけるっていう役割の人、まあ、これがまあどんどん変わっていくと思うんですが、それはまあどんな形でこれからまあ特にテクノベート、これからテクノロジーがガンガン出てくる中で変わっていくのか、あるいは そもそも変われるのかって話も実際あると思うんですよ。あの今の例えば皆さんもあの過去の先生の顔を思い出していただいて、あの人たちにそんなあの若い人たちの能力を見抜いたりですね、あるいはその何か教える能力が持てるのかみたいな現実的な課題がある中で、それあの先生はどう変わるべきなのか、そもそもじゃあそれについていけるのか、これについてちょっと簡単にもしまたコメントあれば、じゃあまたよろしいでしょうか、高間さん。いや、まあ、それは本当にあの組織論ですけど、いや、まあ、例えばうちも200人とか300人とか社員がいて、あのでもこいつにも仕事させなきゃいけないという意味で言うと、その あいつらにできるのかって言っててもダメで、彼らにできる何かをやっぱ考えなきゃいけなくて、そうすると本当に人工知能のこのプログラムで聞くと結構適切に教えてくれるよみたいなことを、うん、あの先生たちが知って、はい、であとはもう一つあの大きい流れとして、せーのでも教員免許っていうのがこうドカッと変わらないと無理だなって前から思ってて、いや例えばですね、まあこう言うと殺されるかもしれないですけど、あのいや医師免許はみんな信じてるわけですよ。やっぱり二世医者よりもお医者さんの方がさすがにプロの知識あるし信頼できるなって。でも塾の先生の方が先生より教え方上手って、これどうなのって話なんですよね。何年もかけて免許取って、それは簡単でもう経験で、そのもし教え方下手だったら明日クビになるって、本当に食えなくなるってい こう状況にさらされれば勝手になるわけですよね。だ先生の体質が悪いわけじゃなくて仕組みの問題なんで、うん、その辺を僕はまあこれ政治マターだけども、あの結果責任でね、あの最低限ここ の基盤力的な誰でもできなきゃいけない部分は絶対身につけてくださいと、あとはもうね自由にやっていいですよみたいな、うん、これ確か中村さんの方にも確かあの教員免許を持っている人間と持っていない人間の差はないみたいな確か話があったと思うんですけど、うん、これちなみにあのさらに言うとあのさっき の子どもの力を見抜く目とか、あるいはその子どもの心に火をつける能力みたいなものっていうのは、先生ってこれから伸ばせるものなのか、そういう人じゃないと淘汰されるのかっていうのはどうなんでしょうか。言っていいですか。はい、それはやっぱりね、あのそれあの出会いってね準備できないところあって、うん、僕が例えばすごい影響を受けた先生って僕にとって神みたいな小学校3年生の先生がいてですね、それ何かって本当に4人子供がいて、まあ、そのと我々他人中子供1人亡くしたみたいな劇的な場面も見てたんですけど、何かというと本当に僕場面緘黙で喋れない人間だったんですよ、学校では。でそれがたった一つパズルみたいな問題が出た時にこう解けた。でテストを返すときに、これあのちょっと8番の問題を見て、これね高浜君だけだよ学校でできたの、全学年で、あ 全クラスで高浜君だけでしたって言われた瞬間、僕の中からパカッと割れてシュワーってなんか私のが出てきてもうあ俺翌日から俺パズル得意だからとかこういうそしてですよ、100何冊もパズル本を書く人間になったわけです。でそれ何かちょっとね、本当にたった一言の出会いですごい道開けたりするっていう意味では、先生っていうのはこうずっとすごいっていうよりのどっか人間のね一種担任の子たち一回でいいからすごく心に残るような言葉が与えられれば、意外とそれだけですごいこうドーッと進むみたいなのがあって、でそのくらいでいいみたいなこう位置づけで、できればたくさん経験してる人がいいんですよね。はい、まあ、これ本当ビジネスパーソンが本当後輩に投げかける言葉にも当てはまるかもしれませんけど、なかなかあの面白い話ですね。中村さんはいかがでしょうか、その辺の、まあ、教師の方々 の、 その、まあ、変わっていくべき方向であったり、 そのそもそもそういう